回のタイトルは WebX2024 自民党議員が税制改正に言及です。ぜひ最後までお付き合いください。暗号資産税制は変わり得るか。平議員は現時点で確定的なことは申し上げられないと前置きしつつ、米国で SEC に承認されたビットコイン ETF が日本でも認められれば流れが変わる可能性はあるとしました。世界大手の伝統的なファンドもポートフォリオを形成していると指摘。暗号資産はすでに金融商品として一定の役割評価がされている。これまでは資金決済の方で規律されてきたが、金融商品の方で規律すべきではないかという議論はある。ここが整理されると金融の方に寄っていき、それに合わせた証券並みの分離課税にはなり得るとしました。この問題意識は政府も持っており、自民党の税制調査会の結論が今年中に出るのか先送りになるのかというところにあるといいます。総裁選で新しい政権の意向も反映され得るとしました。越智議員は暗号資産の現物は資金決済法、デリバティブは金商法に該当するが、税制については両方とも総合課税になっているのが現状であり、株式などと同等の金融商品が適用される分離課税にはなっていないと言及しました。暗号資産は税制上も金融としては整理されていない。金融商品に近づけば近づくほど分離課税としての整理が進んでいくと説明しました。また海外では米国、英国、香港でもビットコイン ETF の上場が始まっているが、日本だと現時点では投資信託に暗号資産の組み入れはできないと指摘しました。今後議論の必要があり、暗号資産の ETF が国内でも実現されれば金融商品として分離課税で取引できるようになるかもしれない。そのためには暗号資産の再定義が必要不可欠だとの見解を示しました。平議員はこれまで SEC は消極的だったから、想定よりも早くビットコイン現物 ETF 承認されたのは意外だったと本音を明かし、実際に米当局が承認した現在日本は対応しなくてよいのかという課題があり、早晩結論が出るだろうとの認識を示しました。これに対し越智議員は日本でも金融当局の温度感はここ数ヶ月でかなり変わってきたと言及。暗号資産の社会の中での役割やあり方について腰を据えて議論を進める必要があると金融庁も考え始めているのではないかと述べました。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。